まあ、J リーグ再開ということで、首位のチームを倒してこそ真の強さが得られると思っている。7月13日は順位がいいチームとやるという大事な一戦、連戦の間なんてチーム状態は非常にいい。恥ずかしい試合はできないなと思います。日産大観戦会ということで、たまにはですね、車を作ることからですね、頭を離していただいて、今年のチームはやっぱ今までとはちょっと違うなって。レベルの高いチームとやる機会、代表入ったとしてもなかなかないと思う。いいプレーすればマリノスの価値も上がりますし、まあ、ご勝負挑めたいと思いますんで、日本のサッカー、ここまでレベルが上がっているんだぞっていうのを見せれればいいかなと思います。